ろしくお願いします。この楽器わかる人いますか？あ、どうぞ。はい。なぜかっていうと、こんな音がするからですね。どうしたの？斬新だな。楽器紹介から入って斬新な方、最新な方。ミルカミルカ静岡県から箱根の山を越えてやってまいりました。別に歩いて越えてきたわけじゃないです。こちらに水楽団さんと交流させていただいて、今日一緒にコンサートできることになりました。今度はなんか社会の中不安な状況ですけど、たくさんの方においでいただきましてありがとうございます。ありがとうございます。風にも負けず、皆さんお集まりいただきましてありがとうございます。うちは新型コロナウイルスより、どちらかというと大変からトム・コレラの方がちょっと心配なんですけど、また頑張って演奏したいと思います。よろしくお願いします。1曲目は草葺の家です。「
曲順表がどっか行っちゃったね。ミルカミルカ初めての方いらっしゃいますか？初めての方に注意事項をお伝えさせていただきます。一つ目はまずあまり期待してはいけません。期待したいと言ってください。もう一つは、間違っても罵倒しないようによろしくお願いします。1曲目は、草葺の家という曲でした。これの曲ですね。はい。1曲目は、Vuela、あなたのもとへという曲です。華やかな曲なので手拍子がこうパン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 こんな手拍子が入ります。ですね、ミルカミルカは人に聞かせるとか人に見てもらうビジュアルでもないので、音楽を楽しむ、一緒にこう楽しむ、手拍子したくなったらもう全然手拍子、体をノリノリになったらこう動かしてもらっていいので、じーっと聴いてられると私たちちょっと恐縮してしまうので、ぜひ手拍子なり自由に音楽に乗っていただけたらと思います。一緒に楽しんでください。よろしくお願いします。フォルクローレでは一番有名な曲「コンドルは飛んで行く」をお送りします。私たち陽気な仲間なので最後のところがちょっと最後のところがちょっと陽気にエンディングを迎えてます。最後まで手拍子をして一緒に乗っていただけたらと思います。
曲調の説明ね。曲調の説明ね。そうなの。そう。はいはい。そうです。最後が違うんでしょ、他のグループとね。ちょっとアレンジしてありますね。アレンジしてありますね。あまり気にしないでください。緊張して忘れてきちゃったんですけど、なんか。皆さん、まあまあ、今日おろしたばっかのお乳の着なんです。まだまだ手についてなくてね。あ、そこで
私たちはミルカミルカアマチュアでやってますけれども、動画写真撮影は厳しく公開 OK になっておりますのでぜひぜひ撮っていただいていいどころかぜひ撮ってくださいSNS に上げるのも全然 OK なんで大丈夫ですので遠慮なく。私はこのメンバーに入りまして10年くらいちょうど10年。ちょうど10年になっちゃいましてね、まあ、当時まだ20代。まあ、そういうことにしてみましょうかね。永遠の28歳で、今日はですね、唯一私の10代を知る方がちょっとここにね、平塚、上川在住で来ていただいたのでありがとうございます。なのでちょっと緊張してるんですよ。結婚式でも余興でやらせてもらったんだよね。あ、そうだね。これそうだね。そうです。夫婦ですから、この真ん中2人は。すいません、でした一応相方でしたじゃない夫婦です。それは一番初め親子です。親子。親子親子じゃん。こっちが親。あ、違う親。いやー、疲れちゃった。そしたらですね、我々の弱点は MC っていうスイムさんみたいなうまい MC がいないんだよね、私たちね。雇いたいところですね誰か MC 担当いませんかね。演奏もダメですけどね。じゃあ次、陽気なんだチューニョの花が咲く頃にお送りいたします。
はい、この辺に安直は基準がね。はい。わかりましたね。今日はですね、人が集まるってことで、ちょっと静岡市の方で消える菌っていう除菌液。はいはい、ギア演奏さんっていう除菌消臭のものですね。箱根の山をこうやって持ってまいりまして、皆様のためにちょっと噴霧してます。だからちょっとは安心いただけると思います。でもお口に入れるときは手洗いうがいヤクルトで気をつけてくださいね。笑っていただきありがとうございます。意外とちょっと今日硬い見るか。ちょっと緊張してますね、きっと。これは硬いです。一番硬いです。硬いです。今日そんな緊張してないねってさっき話してたんですけど、緊張してます。いや、多分。緊張してるところで、ここで、謎かけを一つ。来た。新型コロナウイルスとかけて、なんだっけ。ご老公様が宿で、待っている時と解きます。その心は。待っていたのに、助さんしか来ない時と解きます。その心は。拡散が気になります。お後がよろしいようで、じゃあそろそろたどたどしい家だって。ちょっと場が和んだかもしれないところで、はい、次があれだ、新曲ないですよね。みんな緊張してるわけですね。はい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 。なるほど。あとミルカのステージ、あとラスト2曲でございます。次の時は初演になります、見るか。初演、はい、初演ですね。初めての曲です。温かい目で見てください。私から。そうよ。安田大サーガスみたいなこと。ミルカの場合はね、どうぞ。違うよ。違う、今エアーでやってた。ミルカの場合は厳しいルールがあって、失敗した人の方を見ないっていうルールが本番の時にあります。でも大体本人笑ってるんで大体分かってますね。本人笑ってふーってやってたら大体失敗してるってことなんで、そういう厳しいルールのもとやってます。どうぞ。じゃあ、ソイカポラーレ。見ちゃダメだから、見ちゃダメ。
1秒ぐらい空白あった。ブレイクあった。ブレイクが給付がね、志望校が一つありましたので。最後はワヤヤイという歌で、この方の歌で締めくくりたいと思います。ワヤヤイを一緒に、ワヤヤイを一緒にお願いします。あ、分かる方は一緒に歌ってください。そうなの？いや、初めて知ったけど。いや、まあ簡単な言葉ですね。ワヤヤイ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 ワヤヤイワヤヤイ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 ワヤヤイワヤヤイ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 ワヤヤイ。さあどこまで行くでしょうか。ワヤヤイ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 時間か。ヤイワヤヤイワヤ大丈夫ですね。和とやを言うやややって言ってもらえばいいと思います。
1時40分から始めます。ちょうどここを出て向かいの会議室も皆さんの休憩室でお伝えいただけるように準備ありますので、ご利用ください。またコンサート今日4時近くまで予定してますが、その間すべて入会料自由になってますので、お早くお帰りの方、途中でちょっと息づいたくなった方、ご自由に出入りしてください。では1時40分からまたお願いします。ありがとうございます。嫌味やめてください。